南ゾウアザラシのマルコは今24歳なんですが、人間でいうともう80歳90歳ぐらいになるかなり高齢なおばあちゃんです。でも毎日お魚をたくさん食べて元気に過ごしています。やっぱりマルちゃんおばあちゃんということもありますので、まあ、他の動物もそうですけど体調管理にはすごく気をつけています。毎日体温を測ったりマルちゃんの食欲また体の動きなどを見てマルちゃんに異常がないかどうかをチェックして。マルちゃんネクタイで、ほら目の前でペンキ塗ってるよ。で年末年始二見シーパラダイス営業してますので皆さんもよかったらまたマルちゃんや動物たちに会いに来ていただきたいと思います。